こんにちは。今日はオーバーフロッシャーデコを使っていきます。ルールはガチエリア。ステージは酢飯です。対戦よろしくお願いします。開幕は中央に行って敵に泡をぶっかけていきます。シンプルに強いからね。今日のギアは、ステ性能 2.6 です。意外と強くて結構使ってます。無敵時間が伸びて生存力が上がるからね。インク効率悪いけど。うはぁ。ステ性やめてインク効率にしよう。味方さんが粘ってくれてるので飛べるかな？これは自分が悪いね。ステルスジャンプもつけてなかったし。味方さんごめんなさい。今度は歩いて復帰します。お相手のハイドラントさんが落ちているのでポジション取りに行きたいですね。酢飯のお風呂は、ここのピンクの場所が強いのでおすすめです。低温以下が溜まりそうなので前に出たいと思います。お肉にゲットー。打開したいのにここでやられるのはまずい。味方さんが頑張っているので急いで中央に戻りつつスペシャルを貯めていきます。右側に誰かいますね。やられそうなのでここで低温以下使っていきます。ちょっともったいなかったかな。周りにないで使って敵の位置がうまく把握できなかったのでキルは難しいですね。壁裏に行きましたね。今ならエリアの方に入れそうかな。限定して。誰か来てる？は？ハイドラント？今状況どうなってる？マップを見て。味方さんが中央取ってくれてる。でも、手前にまだ敵がいるね。残りカウントリードナイスです。エリア取られましたね。ってことは中央に誰かいそうですね。ハイドラさんがいましたね。今ならエリア取れそう。トルメック。サムライドは無理。低温以下使います。なんとかエリア取れましたね。バロンがいる。でも、キルは難しそう。一旦壁裏に避難します。メガホンやばい。メガホンみたい。はぁ、危ねえ。味方さんがヒートを買ってくれているのでこれはいけそう。中央に行きたい。迂回していきますか。お互い2人ずつしか生き残ってないので、慎重にエリアを取りに行きます。ここのトルネードは熱い。エリア取れるか？ハイドラがいる。あ、まずい。お相手さん引いてる？ああ、カバーできなかった。人数不利なので低温以下使っていきます。低温以下でエリア濡れるかな？あ、自分しかいない。これはまずい。今さらつけないから倒さないとダメでした。でも、味方の復帰に時間が稼げたからカバー間に合いましたね。味方さんありがとうございます。お相手さん1人しかいないからライン上げれそうですね。今のうちにエリアを取り返したいところ。エリア取れましたね。エリアの向こうに誰かいそうなので泡をぶっかけていきます。壁裏と中央に誰かいるけど、お相手のボム投げうまいから前に出るのが怖いな。メガホンみたい。うはぁ。これはエリア取られそう。あれ？味方さん強い。ジャンプします。これはチャンスだ。急いで抑えに入りたい。敵陣塗りつつスペシャル貯めよう。左来てる。でも見れなさそうだから右側行きます。ハイドラさん高台から降りましたね。残りカウントリードナイスです。正面3人。左1人。低温以下溜まるので、行きます。うおー。何もしてないじゃん。あー、戻っちゃう。低温以下難しいですね。強いのは間違いないけど、なかなかうまいこといかないな。お風呂の低温以下硬直かられやすいし難しいですね。なんか当たったな。味方さんがカバーしてくれま
ましたね。残り時間少ないのでこれはエリア守ったら勝てますね。ハイドラさん来てる。最後まで気を抜かずに。対戦ありがとうございました。味方がとても強かった。ということで、今日の動画はここまでになります。最後まで見てくれてありがとうございました。